with a vibrant golden shine. Kazari Kanagu is used to decorate shrines and temples. The word Kazari Kanagu is a compound word, kin and kagiwashi. At the Yushima Tenmangu Shrine in Bunkyo, Tokyo, worship the god of learning, Nichizani Sugawara. The Kazari Kanagu is used to decorate the main hall. The current structures of the Shinto shrine were rebuilt in 1995. Traditional techniques are used here, preserving cultural values forever. On the shrine grounds, 3 men are walking. Mr. Kobayashi Masao was involved in the production of many Kazari Kanagu that show up in here. In the main hall, Kobayashi's decorative metal fixture is mounted on Nageshi, being running between columns, with various patterns. In addition, there is a pattern of 7 plum blossoms and small beads, decorated on the stairs to the shrine of god Kami-sama. This time, he came with Hiroyuki, his son or the disciple as well, to do the work. どうですか、金具ご覧になって。素晴らしいですね。私は自信を持ってこれだけの飾り金具がですねあるかというぐらいね、私は誇りを持っております。私も後世にいい仕事を伝えておきたいということがね、これだけの仕事になったと思っておりますね。自分もこのような立派なものを作って残していきたいと思います。やっぱりやる限り残るもんを次の時代に残せるもんをやれるようになってほしいですね。はい。Otsu City, Shiga Prefecture, facing Lake Biwa. This time, our main character is a young man who is working hard to learn techniques under his great father. Today, 挑むのは豪華な装飾を施した襖の引き手、御殿引き手。城や屋敷の格式ある部屋に使われ、飾り金具の技術のすべてが集約されている。技術を集約された日本の取っ手ですね。はい。よっぽどのお屋敷の一番のメインの部屋とにしか使われていないですね。はい、大げさなこと言うて日本で何人すっとこの仕事ができる人は何人いるでしょうね。この後、偉大なる父に追いつくために挑戦が始まる。豪華な装飾を施した御殿引き手はいくつもの部品からできている。まずは細かい細工が施される重座を作る。材料は地金と呼ばれる厚さ 1.2 ミリの銅の板。加工前の重要な下準備がなまし。銅は熱することで柔らかくなり加工がしやすくなる。地金が柔らかくなると形作る。引き手に合わせて作った金属の型を使う。型の間に地金を挟み、腰という厚みをつける。厚みをつけることでわずかな金属でも重厚感が生まれ豪華に見える。金属が貴重だった時代に生まれた知恵。
まずは木のタガネで型に沿わせて叩いていく。柔らかい木で叩くと地金がじっくりと曲がるため、角になる部分も均一な厚みにすることができる。角が丸みを帯びると金属のタガネに変え、輪郭を際立たせていく。地金にコシがつき、重座の形が出来上がった。飾り金具で建築の装飾が始まったのは7世紀頃。桃山時代から江戸時代にかけて全盛を迎え、細工も複雑になり大型になった。将軍や大名は室内の飾り金具にこだわり、より絢爛なものを求め、技術が格段に発展した。飾り金具は数百年経っても色あせることはない。京都西本願寺の国宝白書院にはおよそ400年前の飾り金具が残されている。そんな後世に残る飾り金具を目指し、今回初めて挑んでいるのは御殿引き手。続いて表面を磨くのだが、磨くのは墨。表面の凹凸をなくしてきれいにします。墨の細かい粒子がヤスリの役目を果たし、凹凸をなくすことができる。墨研ぎという工程はこの後銅を金色に加工するための重要な下準備。墨研ぎで凹凸を全くなくした状態まで来ました。凹凸がなくなった銅の重座をこのような輝きを放つ金色の金具にする。どのような技法が使われているのだろうか。それが水銀鍍金。水銀で銀色になった表面に金箔を数回重ねる。やがて金箔は水銀に吸着されるが、加熱すると水銀が蒸発し金の膜が定着する。平安時代頃に普及したと言われ、金の厚みが均一になり耐久性も出る。水銀鍍金によって銅の表面に金が施された。今のままでも綺麗なんですけど、さらに金に艶を出します。金をさらに美しくする。金ヘラで表面を磨くヘラ磨き。石鹸水をつけ丹念に磨いていく。磨く前と後では違いは一目瞭然。
すべて磨くと鏡のような艶が出た。そこへ文様を彫るための下準備、ヤニ付け。型の中に重座を入れ、熱した松ヤニを流し込む。冷えると固定される。柔らかい松ヤニがタガネの衝撃を吸収する。次に文様を写す型履き。図案の型紙の上から墨をすり込んでいく。点線の下絵に文様を彫る。毛タガネというタガネを使う。蹴り彫りといい、一打一打彫ることで線になり文様となる。綺麗な線になるように一打一打すべて気持ちを込めて打っています。全体に文様が施された。花の文様も一打一打彫ることで形作られている。作業が一段落すると小林さんはある場所へと出かけた。そこは瀬田の唐橋。琵琶湖から流れ出す唯一の川、瀬田川に架かる橋であることわざができた場所。急がば回れということわざができたところです。かつて東から京の都へ行くには琵琶湖を船で渡るか瀬田の唐橋を渡るしかなかった。船の方が近道だったが周囲の山から吹き下ろす突風でたびたび難破した。遠回りでも橋を渡った方が確実ということから生まれた。僕らの仕事もそうなんですけど、近道と言いましょうか、こう手を抜いて作ることはできるんですけれども、やっぱりそうしてしまうといい作品ができなくなってしまいます。遠回りをしてでもしっかりといいものを作らないといい作品ができていかないなと思います。初心を忘れないようによくこの橋を訪れるという。気を引き締めて挑むのは信じられないほどの細かい技。全体に文様が施された金色の金具に手作業でしか成し得ない繊細な技を施す。金を削って銅の表面を出していきます。鍍金した金色の表面をわずかに透き取る透き彫り。文様以外のすべてを透き取ることで文様だけが金色になり美しさが際立つ。ただでさえ地金の厚さは 1.2 ミリしかない。深く掘りすぎないように意識を集中させる。そして一面透き終えた。しかしこれで終わりではない。透き彫りした部分にさらに文様を施す。先ほどすいた地面に7個を巻いていきます。模様を際立たせる役目があります。使うのは先端が丸くくぼんだ7個タガネ。7個とは小さい粒の連続によって生み出される文様。
魚の卵に見えることから付けられた。一個ずれてしまうと全てがずれてしまうので、一打一打に集中して打たないと取り返しがつかなくなってしまうので、非常に難しいです。この日、師匠も7個巻きをしていた。リズムよくタガネを打ち込む。師匠の速さにはまだまだ及ばない。声をかけるタイミングを伺う。ちょっとこれ見てください。どうでしょう。7個の出来を確認してもらう。ちょっと向こうへタガネが傾いてるような感じがするな。ちょっと起こし気味に向こうへまっすぐ行った時に、今度はこっちの斜めこっちの斜めが揃うという、打ちながらミスったものを直せる呼吸を覚えていく。よく言うと、今度はスピード、もうちょっとさっさと詰まるという金槌のテンポですね。はい、それが整ったらもっときれいになります。客観的な視点から指示されるので分かりやすいです。黙々と作業を続けていた。師匠の速さにはかなわないが、丁寧に打ち込んだ7個が巻かれている。美しい7個がようやく完成した。続いて底になる部分を切り離す。糸のこで慎重に切っていく。失敗すれば全てが台無しになってしまう。引き手の部品、重さと底を切り離すと色をつける。透き彫りし、7個が施された銅の部分だけを黒くする。お城の金具にも使われていた技法です。硫化カリ溶液につける硫化いぶしという工程。化学反応を利用した古くから伝わる技法。銅の部分だけが黒くなっていく。見た目の美しさだけでなく、錆の発生や汚れを防ぐ役目もある。見た目が劇的に変化し、部品が完成した。重さと底に色がつくと他の部品と組み立てる。今回の作品5点引き手には重さを含め6個の部品が使われる。自分でも組み立ててみるのは初めてになるんで、きっちり合わさるかどうかちょっと不安ですけれども。いよいよ最終工程の組み立て。手の油がつかないよう手袋をはめ、丁寧に5点引き手が完成した。一つ一つの作業に惜しみない時間と手間をかけ、伝統的な技法で作られた5点引き手には手作業でしか生み出せない美しさがある。
古より多くの人々がこうして作られた飾り金具に魅せられてきた。見てください。初めて挑んだ作品、師匠はどう評価するのだろうか。蹴り彫りの蹴りがちょっと浅かった分、ちょろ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 と金が残ってるのが目立つ。ここにプツッと金が残ってますやろ。隙が透けてない六乳隙ムラっていうかね。彫り残しがあったため金が残り黒にならなかったのだ。やっぱり全ての点がまだまだ未熟なんだなと思いました。父のやっぱり仕事を見てみると、その細かい部分までがしっかりできているので、その辺が自分とは差があるんだと思いました。自分で掴んでいかんことには、人が口で言うただけでできるもんじゃないので、はい、普段からその感性を磨き上げて目を肥やしとくという普段の訓練ですね。まだまだ技術は甘いんですけれども、もっと技術を磨いてより良い作品をたくさん残していければと思っています。